円安円高ってどうして起こっていくんですか。あでも春の朝起きて、うん、まずあれやるって言ってたじゃん。何なんかチェックする。朝起きてまず企業が買ってるあの広告のスペースのお金ってその企業はアメリカの企業にお金を払ってるわけでしょ。そうか、デジタル赤字もう言ったもう言ったもう言ったハリセンボンの投資ドキュメント株始めます。1回目2回目見たんですけど、うん、いや面白かったんですよ。自分でやってんのに自分でやってて、あやっぱ勉強になるなって思って、うん、池谷さんのお話聞くのが面白くて、うん、で今日来るのもワクワクしながら来れたんです。すごいつまんない顔して入ってきたよねそんなここからなんかすっごい笑いながら入ってきたら変な人じゃないですか、まあ、一応社会人としてそうかおはようございますっていう丁寧な感じでね、うんうんうん、でも今始まる直前に池谷さんが何にも決めてないんだよねって言ってくれたことがちょっと安心感、うん、本当決めてない、どうしようと思って、だってずっとニューヨークにいたんだもんね。あ、うん、だって今すっごい高いじゃないですか。そう、なんで高いか分かる。出ました、出ました円安のそのデフレインフレ、そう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 、まあそうね、そうそうそう、円安、うん、円安、円安ですよね、うん、それしか言ってないじゃんそう円安、そうごめんなさい、その、うん、円安円高ってどうして起こっていくんですか。要は基本的に円安とか円高になるって、はい、まあドルと円だとするじゃないですか、はい、ドルとか円とか、うん、お金を商品だと思って売り買いしてるっていうことです。物の値段ってどういうふうに決まるかっていうと、はい、みんなが欲しい欲しいって思ってると、うんうんうん、値段は上がります。上がるでしょ、はい、いらないと思ったら値段下がるじゃないですか。だから円を欲しいっていう人が多くなると、うん、円は欲しいってそれが円高、そうそうそう、はい、上がる、うん、で円いらないって思ったら円安になるじゃないですか。じゃあ円を欲しいって思うってことは、はい、なんで円が欲しいんだろうって思いません。逆にドルの時も、はいはい、ドルを欲しいって思う時ってどういう時でしょうねっていう。あ考えたことあります、こんなの人生の中で今まで。ないです。ないでしょ。でもやっぱ普段私もその旅行好きで海外とか行きたいんですけど、うんはいはい、まず考えるじゃないですか、うん、円安、円安ね、うん、でニューヨーク行かれたって、うん、いやめちゃめちゃ高いじゃないですか。高い。じゃあ具体的にどんだけ高かったかっていうと、はいはい、ですね、朝、うんデリで、はい、ちっちゃいアイスラテと、はいはいはい、普通の大きさのチョコレートクロワッサンを買いました、はい、さあいくらでしょう、うん、日本だったら例えばそのクロワッサンのチョコクロワッサンと普通の大きさのとアイスラテ、うん、普通のホットラテ、普通のホットラテ、うん、アイスじゃなかったごめん、そのかい、いやどうでもいいんだけど、そんなことはね、アイスだろうがホットだろうがでも500円くらいじゃないですか、だいたいチョコクロワッサンも言っても300円とかだとしても800円、それでも高くなったよね。高いですね。でそれは日本国内で物価が上がった、うん、だインフレだからなんですけど、うんうんはい、アメリカで買うと、うん、そこに今言った何が絡んでくる、ドル、円安、それ、はい、円安が絡んでくるじゃないですか、はい、だから、はい、もっと高くなるわけですよ、はあうん、じゃあその800円だとするじゃん、はい、日本で、はい、で私がその向こうで食べた普通のカフェラテとチョコクロワッサンは、はい、じゃあ日本円だったらいくらだったと思う。1200円ぐらいいただきました。はい、はるかさん、はい、いやもっと高いんじゃない。もっとやっぱね何どうしたの、顔色浮かがって、いやなんかマクドナルドとかも、うん、やっぱその日本人が行くとこんな高いのって言うじゃないですか。そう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 、2500円ぐらいしちゃうんじゃないですか。2500円、はい、1200円、あ行き過ぎだ、行き過ぎちょっと考えすぎちゃった行き過ぎるとあれ意外と安いじゃんってなっちゃうから、そうそうそう、ね、そういい指摘、そうなんか話がつまんなくなっちゃう、一気にね、一気につまんなくなっちゃうんだよ、行き過ぎちゃった、行き過ぎないでよ
そんなセオリーあるじゃないそんな人なかった低めに言うのよねえ、いやもっと言ってると思ってたから3000円とかもっと3800円とか言ってると思ったら低めに言ってると思った難しいね難しいね、うん、そう円安もお笑いも難しい本当本当本当そこで笑いを取りたいと思ってるからねそう1500円でも高いだから10ドルだったのあちょうど10ドルでも10ドルっていうと、はい、昔の感覚を知ってる人は、うん、10ドルねって思うんですけど、はいはい、今だいたい150円ぐらいじゃない、はい、だから10ドル1ドル150円だったらかける10で1500円なんだと思うとなんかもう確かに心して食べないといけないみたいな感じになっちゃってそれがそれだけじゃないんだから全部がそうなんだからわあ。だって朝だけでそうだったらもう夜ご飯なんて、ね、とんでもないですね。そうでもラッキーなことにほぼ奢ってもらったのでうわほら住んでたから向こうに仕事で赴任してたんですよ2014年から2017年までテレビ東京の特派員としてニューヨークに3年間住んでたんですだから久しぶり5年ぶりぐらいのニューヨークで、そうなんですね。だからプンプンするでしょ匂いが。ニューヨークの？ニューヨークニューヨークな感じの。なんそれ行ったことない人でも思い浮かべる曲ですよニューヨークニューヨークは。そうそうだから一番分かりやすく言ったんだもん。いやでも確かに。じゃあパープルタウンの方がいい？矢上純子さんの。いやちょっとね世代が。違うの？そうなんですよ。あ、うん、まだジェネレーションギャップちょっとある。だからまさに本当に今海外に行くとインフレと円安ダブルで実感するから勉強になりますよ。私もその薄い知識で聞くのは、そう海外の銀行に預けた方がいいよとか。なんで？あの金利もいいし。すごい。なんかやればできるじゃん。成長してる。成長してるよね。でも。その海外の銀行に預けた方がいいよみたいな言ってる人がいて、でも私はもう知識もないし、それでなんか海外でねなんかうまくこうできなかったらそれはそれで怖いなっていうのがあって一歩踏み出せないんですけど。あ、なるほど。いわゆるドルで預金をするってことじゃないですか、はいはい、それ別に日本でできるから、うん、日本の銀行、日本の銀行っていうかそういう口座でドルに変えて、はい、それでこういわゆるドル預金にして金利もアメリカの金利でっていうのはできるから、はいはいはい、全然行かなくてもいいわけですよ。今できるんで、そういう口座を作れば。そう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 。ただその時にまた日本円で使おうと思うと、また日本円に戻した時に手数料かかったりするから、あーなるほど。だから向こうで引き出せるような仕組みもあるわけ、銀行によっちゃ。あ、口座を作っといて、はいはいはい、こっちでドルに変えてお金をそこの預金の口座に入れて、うんうん、その口座に入ってるドルのまま、うん、例えばアメリカに行ったら、うん、そこから引き出すっていうのもできるわけです、ドルで。いろいろあるんですよ。今のタイミングだったらそれがすごいベストですね。そうそう、いいです、いいです。やるべきだし、自分も全然やってなかったの、はい、で行く直前にある知り合いから、はいはいはい、あれこういう口座あるよって聞いて、うん、と思って、うん、ニューヨーク仕込みのリアクションすごいいい音だった。この円安って、いや分からないと思うんですけど、いつまで続く。例えば円安になるっていうことは、はいはい、その逆側にはドル高があるじゃないですか、うん、はいはい、ドル高円安だ、うん、そうするとドルを買うとドル高になるじゃない、うん、ドルを買わなきゃいけない要因っていうのが世の中に新たに生まれてきたんです、うん、